をお気をつけください。前の駅に到着です。次駅でございます。いらっしゃいませ。発車をいたします。まずはご注意ください。東にお願いします。どうぞご注意ください。だからいたずらでなくて落ちたんじゃないの？なんか事故が起きてる。混んでたらね、こんな止まんない。多分なんかおかしい。歩道コース